お久しぶりです。これはですね、前回食事の動画で出したデンという新青森駅の駅構内にある飲食店です。そこからの旅を今回、コンセントありますんで充電してくださいね。確か2つぐらいあったはずです。ここラーメン屋です。とても美味しいです。アサリラーメンだったかな、があります。はい、ここのね、施設の中にはさっきのデンみたいな刺身系のお店や居酒屋、ラーメン屋さんとかソフトクリーム売ってたり、ここはお土産ですね。ちょっと奥まで行かないんですけど、かなり広いです。何店舗かあるかはごめんなさい、わからないですね。はい、これが新青森駅です。前回のね、動画で青森駅の写真を出してると思うんですが、ちょっとね、だいぶイメージが違いますよね。まあ新しいから仕方ないんですけどね。はい、でここがですね、スカス温泉です。はい、スカしてる温泉ではありません。はい、ここは笑うとこです。ここはですね、一部のエリアだけ混浴になってますね。結構ウキウキドキドキするような感じなんですけど、僕も何度か行きましたが、そんなときめくようなことはなかったです。残念ですね。なんかね、とっても素敵な人が来てくれたらすごい嬉しいです。はい、ね、これは値段なんですけど、お一人様1000円になってます。結構ね、建物の中の動画は撮ってないんですけども、結構風情あるザ日本というような感じなので、外国人の人も多分受け入れやすいような、まあ、行ってみたいと思うような温泉の一つなんじゃないかなと思います。なかなかね、外国人の人が青森に行くってことはないんじゃないかなと思うんですけど、どうなんですかね。今回の、まあ、旅行の中では外国人に会うことはほとんどなかったです。もう一つ言うと、日本人にも会うことはなかったです。はい、でこれがね、ねぶたん号という青森駅と新青森駅を結ぶ、まあ、巡回バスっていうのかな、そういったものになってます。で、区間に関わらず大人は300円です。スイカとかは使えないので現金を用意してくださいね。タイムテーブルがいくつかあったと思うんですけど、結構ね、そんな何時間も待つようなものじゃなかったですね。はい、でこれが新青森駅を出て、山内丸山遺跡という、まあ、昔のね、縄文遺跡の、まあ、跡を見に行く、まあ、行程になってるんですけど、新青森の、まあ、街並みをね、ちょっとゆっくり見ていただきたいなと思って、ずーっとこういった動画があと何分か続きます。ごめんなさい、飽きちゃう人は、2、3分ね、早送りするのがいいのかなと思います。ちなみにね、 YouTube の機能で早送りというか、あのスピードを上げる機能っていうのがあります。スマートフォンで見てたら、画面右上あたりになんかポチポチポチっていう、ま、なんだ、なんつってんの、丸が3つ並んでるところがあると思うんですが、そこを押すと再生スピードを変えることができるので、まあ、僕の動画見ててね、なんか風景ばっかりで嫌だなと思ってる方、ぜひ、2倍速とか、2倍速以上がね、最大なんですけど、まあ、1.5 倍速とかできますので、まあ、見ていただけたらなと思います。まあ、本当はね、動画なんですが、まあ、僕のコンセプトとしては、行った雰囲気で見てもらえるというのを、コンセプトに作ってるので、まあ、このね、ご自身がこの窓の車窓を見ながら旅してるような雰囲気を味わってもらえたらなという感じです。まあ最初はね、音だけにしてたんですけど、なんかこう、どうやって見たらいいかわかんないっていう声もあったので、ナレーションをつけてます。はい、遅らばせながら、ここが山内丸山遺跡となります。はい、さっきね、循環バス行ってましたけど、ここの緑のね、建物というか、この看板の方は、通常のバスになってます。これも建物の中に入ってます。ごめんなさい、ちょっと値段がね、忘れちゃったんですけど、410円だったかな。現金払いです。ポイントもやってた、ね、はい、でここはですね、日本語ガイドさんもあって、英語ガイドもあります。その他の言語はね、確かなかったかな。でもパンフレットは
韓国語とか中国語、タイ語というのをいくつか5個か6個ぐらいは確か用意してたような気がします。はい、でこれはですね、全体ですね、はい、かなり広いですね。うん、なんでこれ全部見るの大変と思うかもしれないんですけど、まあぜひね、この動画引き続き見ていただけると、どれくらいの広さなのかわかるので、最後まで見てほしいなと思います。なんかね、この今のちらっと見えた映像、ちょっとスキー場のね、ゴンドラの方に行くようなイメージに近かったですよね。うん、なんか越後湯沢みたいな。はい、余談でした。はい、でこれですね、このもう敷地内が三内丸山遺跡の、まあ昔のね、1億5000万年続いた、1億5000万年そうか、うん、確かそうだったはず、続いた、縄文時代の人の、まあ、住居施設の跡地になってます。とっても広いので全部見ようと思ったら大変だと思うんですけど、まあ、当然ね、跡地なんで復元施設のところは、一部集約されているので、そんなにね、時間はかかりません。ただただ広いです。はい、でここがですね、その集約されたところです。まあ、一部復元みたいな感じなのかな。で多分ですね、この指さしてるところの多分建物というか、まあ、施設っていうのかな、はきっとね、一度ね、見たことがあると思うんですよね。まあすごい象徴的な建物になってます。ちなみにですね、この日晴れてたんですけど、風がビュンビュン吹いてて、そんなに寒くなかったんだけど、風の音はね、ちょっと聞きづらくてごめんなさい。はい、中に入ってみました。ここがね、一発目に入ってよかったなと正直本当思ってます。これ一発目だったからね、次って入ろうっていう動機になったんですけど、はい、とにかく広いです。多分ここは、まあ、あの会議室というか、まあ、町内会の会議場みたいな感じなのかなっていう感じです。これはね、復元施設になってるんですけども、まあ、当然ね、雪が降ってるので寒いのかなと思う人もいると思うんですが、しっかりね、作られてるので、この中に入ったら風も入ってこないし、寒いという印象はまるでなかったんですよね。はい、これがですね、多分みんなどっかで見たことあるんじゃないかなと思う建物です。これね、動画で見てるとこう柱の太さがよく伝わらないと思うんですけども、実際にあったものは直径が2メートルです。なのでこれよりも本当はもうちょっとね、でかいはずなんですよね。なんかイメージとしては、出雲大社ありますよね。出雲大社の、柱に使われているぐらいの太い木が柱として使われているような印象だと思ってください。まあ、これね、見るためだけでもここに行く価値っていうのはかなりあります。なかなか高さが分かんないと思うんですけども、1階、2階、3階っていうところでいうと、全体が20から25メートルぐらいの高さになってます。で僕は結構旅行が好きなので、こういった似たような建物を見てるんですけども、まあ多分、まあ、穀物施設なんじゃないかなと思います。まあ、弥生時代よりもね、縄文時代の倍以上ね、長いっていうのは皆さんご存知だと思うんですけど、あ、これですね。これが直径2メートルの穴の跡になってます。多分動画だと本当に2メートルっていうふうに思う人いると思うんですが、本当に2メートルです。はい。で、さっきね、ちょっと話そうと思ってたらずれちゃったんですけども、このね、青森の縄文時代においてすごく長く続いた理由の一つが、穀物もそうなんですけども、木の実関係がすごく絶えずね、実ってたということがあります。しかもそれを絶えず全部食べ尽くしちゃわないように、
まあ、なんだろう、管理運営されてたじゃないかなっていう説が流れてます。なので1万5千万年も続いたというのは縄文時代なんじゃないかというふうに言われてます。はい、でさっきね、建物の中に入ってコメントを言おうと思ったんですけど、まあ、ここであえてちょっと早口で言おうと思うんですが、とにかく狭いので、そうですね、身長が1メートル20センチぐらいの人でもここで暮らすのかっていうぐらい狭いと思います。ただここがね、本当に住居としてなってるので、まあ寝たりとか料理したりっていう場所だったんじゃないかというふうに書かれてました。またね、次の動画でお会いできたらなと思います。はい、ということで、ぜひまた次の動画チェックお願いします。